おはようございます。こんにちは。こんばんは。どうも、まさひろです。今日も焚き火を前にブツブツ独り言言ってます。大分は今日は天気ですね。青空が見えてます。若干雲もありますけど。ここ何日間か寒かったですけど、ようやっと晴れて、気温が少し上がってきましたね。一瞬あって、ちょっと暖かくなったのかな。一瞬終えて。でもまた多分来週ぐらい寒くなるみたいですね。もう寒いの嫌だと思いつつ、だらだら言ってます。今日はお客さんが3組来られてお食事をしていきました。今日はハンバーグ弁当です。ハンバーグ弁当じゃねえ、ハンバーグ定食です。今日の日替わり定食はメインがハンバーグで、小鉢にこんにゃくの煮物、あとはきゅうりとかの酢の物2つついて、あとご飯と味噌汁がついて700円になります。先代の祖母はそれを500円でやってたみたいで、絶対利益ないだろうと思いつつ、まあ僕たちも、僕と母も今700円でやってますけど、まあきついですね。あげればいいやんと思いつつも、あげたらあげたでなんかリピーターが減りそうで、700円で頑張ってるって感じですね。っていうかサッカー好きなんですけど、アジアカップどうなったんだろう。もう僕全然最近テレビ見ないから YouTube ばっかり見てるから、なんか流れがわかんない。時代の流れが、ニュースもあんまり見ないし、ちょっと検索して、撮影終わったら検索して見てみようかな。なんか日が消えそうな気がするな。ちょっと葉っぱを取ってこようかな。なんかこれ湿ってるかな。湿ってそうやな。湿ってそうだなこれ。この辺の木の近くにある、これはどんぐりなのかな。どんぐりの幹、これ結構燃えるからな。なんかでも濡れてるな。持っていきまーす。あ、消えそう。逆に消えちゃったかな、今乗っけたから。つきそうですかな。
消えちゃったかな。煙が出てるんだけどな。こっち燃えてんだよな。ついた。ふう、なんかあんまり燃えないな。湿ってんだろうな。煙がすごい。火が消えたら終わろうかな。頑張って燃えてるな。これ何なんだろうな。
半分に割れない。ああ、湿ってる。よし、もう火消えたし終わろうかな。終わりますね。チャンネル登録、高評価、いいねと思った方は高評価、何かしら意見がある方はコメントお願いします。ではまた配信いつあげるか分かりませんけどよろしくお願いします。またね。